こんにちは、加藤です。今日は視聴者の方から質問いただきました。道具の替え時というか目安はどんなタイミングで変えるんですか？ご質問だったんですけれども、今日は油絵用具のタイミングについてちょっとお話ししていきたいと思います。道具いろいろあるんですけれども、筆からいきましょう。筆の替え時っていうか、そろそろもうこれはお役御免だろうっていうそのタイミングですね。私の考えるタイミングは、ナイロン筆、アクリルで使ってた筆なんですけれども、こんな例に出しちゃっていいのかな。絵の部分がプラスチックでできているナイロンの平筆。なんかある時ポキッと折れたんですね。こうなるとちょっとこれもう修復不可能というかね、治らない。あと、毛のこの側面が結構こう毛羽立ってきている。これ何かっていうと、この一番外側の毛がね、擦れて、削れてなくなっちゃって、こういう形状になったんですね。ここまで来たら替え時かなという一つの目安になります。あと消耗度合いの激しさで言うと、私水彩油彩でこの面相筆、これはナムラのイタチ面相筆、これ愛用しています。どこかの時点で新しいやつに切り替えるんですけれども、これ見えるかな。こちらが結構使い込んで、この毛の先端がまっすぐになってんのわかりますかね。ちょっとこれ拡大できるかな。筆の仕立て方っていうのはちょっとこう先端が尖ってキュッとこうすぼまるように仕立ててあるんですけれども、描いていくうちに筆の先って紙とかキャンバスってヤスリのような役目を果たすので、どんどん先端が削れていくんですね。で、削れていってこういう風に平らになってきちゃいます。そうすると細い線が引けなくなる。面相筆の命は細い線を引くことなので、引けなくなった面相筆はお役御免。違う用途で再利用というかね、使っていきます。で、こんな風に先がこうまとまってくれる、先端が尖ってくれる筆を常にストックしておいて持ち替えていくんですけれども、これは面相筆のような先が命っていう筆の消耗のこの具合というか加減ですね。同じように、これは木の軸じゃなくて油彩用に仕立てられたセーブルの毛を使った筆なんですけれども、これもね、もうだいぶ使い込んで先端がね、少し太くなってきちゃいました。長か中心にある細い毛が削れて短くなってきちゃったんですね。こういった筆は消耗してきたら先端が尖って使える筆に入れ替えていきます。次にね、豚毛についてなんですけど、豚毛は今度はちょっと逆でですね、今ここにはないんですが、形状がですね、平筆っていうと真四角のそういう毛の筆が多かったんですね、平筆。それに対して最近は平筆って書いてあっても、こういうね、先が丸くなっているフィルバートっていう、ちょうどね、ベロ、舌みたいな形のビーバーの尻尾みたいな、こういう先端が丸くなった形状のフィルバート型っていうのが最初から市販されるようになりました。で、フィルバート型って一体何なのかっていうと、本来はこの平筆を作家がですね、こう使い込んでいくうちにサイドとこの側面が削れて、徐々にこういうフィルバート型っていう滑らかな円弧を描く形にこう変わっていく。削れて形状がいい具合に滑らかにこうならされていった。これがフィルバート型っていうんですね。で、作家はこのフィルバート型になるまで使い込んで、で、この形になったらもう手放せないっていうくらい、この筆の形状、使いやすい筆っていうのを大事にしてたんですが、最近はもうね、メーカーの方で、これもほぼ新品なんですけど、もうすでにね、こういうフィルバート型に整えた状態で毛先の形状をですね、市販されるようになったので、今平筆を下ろしてフィルバート型になるまでこう使い込むみたいな、そういったことはしなくて済むようになりました。なので、豚毛の寿命で言うと、今比較的新しいのばっかりお見せしたんですが、毛先がちょっと長さがですね、比べると分かりますかね。この穂の長さがだいぶ短くなってくるんですね。やっぱりこれも削れて先が短くなってきます。で、このね、短くなったのが使いやすいっていう、そういう作家も多いので、これはね、結構気が済むまで使い込むことができる筆になります。豚毛の筆は短くなってもそれなりの用途があるというかね、作者の好みに応じて穂が長いだけがいいわけじゃないという、そういう例ですね。あとね、このナイロン筆、これはナイロンの筆なんです。毛がナイロンの筆なんですけれども、ナイロンの筆は結構ちょっとぬるま湯で洗ったりすると毛が外側にこうピョンピョンとね、跳ねたりすることが多くて、私はあまり好んで使わないんですが、ナイロン筆の寿命といったら、その外側に跳ねて内側にまとまらなくなった頃が替え時かなと思います。じゃあ次はですね、筆線機、筆線油の方行ってみたいと思います。
見えますかね。この中の網網がちょっと覗いてますよね。こんな風に一晩置くと上澄みが澄んできます。絵の具のかす泥は下にこう沈んでいくんですね。網の底に実はこの下に溜まっていくんですけれども、これ結構酷使して1年くらい揮発する分の筆染油を継ぎ足し使っていっても、下にね、毎日書く人は別ですけれども、そんなにね、ヘドロというか泥溜まってこないと思います。洗ってる筆染油が濁ったまま次の日になっても澄んでこないってなったら、もうそろそろ替え時。何を変えるかっていうと、固めるテンプルみたいなオイルを固める、そういったのが出てますので、洗浄力のなくなってきたオイルを中でゼリー状に固めてポイしちゃうと。で、あとはナイフでかき取ってきれいにしたら新しい洗浄オイルを入れる。目安としては洗って次の日に澄んでくるかどうか。洗浄力がなくなってきたら替え時という判断でいいと思います。パレットは手入れの仕方ご説明した通り、木のパレットでしたら、特に期限はないというか、もう半永久的に割れるまでっていうかね、壊れちゃうまでずっと使い続けることができます。前回もお話ししましたが、今これ綺麗に使ってますけれども、絵の具を出す位置決めたら、どんどんその場所がね、盛り上がってアリ塚みたいになってきたりするんですね。で、そうやってアリ塚みたいになってきた方が、実は出す場所がもう限定されてくるので、混ぜる場所はここ、絵の具を出す場所はここっていう風に、ある意味システマチックに使いやすくなると思います。次はナイフいきましょうね。ペインティングナイフ。このナイフなんですけど、金属なんで折れるまで使えます。で、ちなみにですが、私かつてこのナイフね、2本折ったことがあります。絵の具をこうやってね、練っている、しならせて使ってる時にパキーンって折れて飛んでっちゃったんですね。で、それは確かステンレスじゃなくて鉄製のナイフ、某メーカーのナイフだったんですけれども、折れたっていうことで画材屋さんにクレーム言ったら、新しいのと交換してくれて、交換してくれたんですが、それをまた同じように使ってたらまた折れたんですよ、パキンって。2回折れたので、もうそのメーカーは使わなくなりました。私が信頼しているのはこのゾリンゲンで作っていると言われるターレンスのナイフなんですが、これもね、使ってると、練っていると、ナイフっていうだけあって、このエッジがね、すごく尖れて、鋭くなってくるんですね。で、鋭くなってくると、キャンバスの絵の具を描き取っている時に、キャンバスを切っちゃうことがあります。私も実際に何枚かキャンバスを絵の具を描き取っている時に切ったことがあります。で、そうなると、絵を破損してしまうので、気がついたらこのエッジ部分を紙やすりでね、滑らかに丸くしてあげるといいです。金属がね、削れていくもんなので、時々手で触って手が切れるようになるとちょっと研ぎすぎなので、エッジを落としてあげる。紙やすりでいいですから、怪我しない程度に丸めてあげる。じゃあナイフはそんなところにしておいて、最後にちょっとね、絵の具いってみようかなと思います。絵の具は特にこれガビガビになって固まらなければいつまでも使えるんですけれども、買い足し時はお金ができた時、それからですね、ちょっとメーカーいろいろあるんですけれども、実はこの私初心者用の18色のセレクトに1色だけホルベインのこのコバルトバイオレットライトっていうのを入れてるんですけれども、これは草壁のコバルトバイオレットとは違う、ね、では出ていない色なんですね。メーカーによって色の内容というか色の色相が違うので、この色がどうしても欲しいって言った時にその色を買う、そういった理由で色を買い足していくことがあると思います。ちなみにさっき最初に言ったお金ができたら色を買い足すっていう例で言うと、ベースは私草壁で、国産の、安定した品質のメーカー推奨してるんですが、色によってはこれレンブラントっていうメーカーなんですが、茶系が美しいと感じているので、茶系の透明色なんかはレンブラントで買い足したり、他に色によって値段がだいぶ差があるんですね。違いがあります。 ABC っていう表記でもって顔料の値段に応じて値段が違うんですが、よく私例に出すのがこのフレンチバーミリオンとかね、バーミリオンって高いんですよね。2000円くらいする。対してこういう茶系ライトレッドとかバントアンバーとかは300円台で買える。同じ大きさ量の1本なんですが、この色を使いたいばかりに高い絵の具にお金を払うということがあります。なので絵の具を買い足すタイミングって言ったら、例えばスクールセット12色とかで始められた方には、多分こういった色の魅力っていうのは多分まだ見たことがない世界だと思うんですね。カドミウムの美しさとかバーミリオンの素晴らしさみたいなのは実際に使ってみないとわからないと思うんですが、
ぜひお金ができたら、余裕ができたら、チントとかシェードとかヒューとかっていう似せて作った絵の具ではなくて本物のバーミリオンを使ってみることをお勧めします。いつが買い時、交換時、タイミングですかっていうご質問、油絵セットを例にとってお話ししました。今日の動画は以上になります。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。